ば世界にただ一人の君には叱ってもらいたい。ただただ自分のことが愛がなければ生きてはいけない。大人になって初めてだった。いつもはあんな優しい君に叱られた。
私みたいに私の気持ちを伝えられたとするなら、寂しい時に連絡くれたり勇気を出して告ってくれたり優しくぎゅっと抱きしめたりしてくれるのかな。
もっともっとまさか君もわざとなの。
秘密ミステリアス抜けてるとこさえ彼女のエリア完璧で嘘つきな君は天才的なアイドル様冗談食べた好きな本は遊びに行くならどこに行くの何も食べてないそれは内緒何を聞かれてものらりくらりそう淡々とだけどさんさんと理想で見えない蜜は蜜の味あれもないないないこれもないないない好きなタイプは相手はさ答えて誰かを好きになることなんて私わからなくてさ嘘か本当か知り得ないそんな言葉にまた一人落ちるまた好きにさせる誰もが目を奪われてく君は完璧で究極の愛がここに再現れない一番ポスト生まれ変わりあその笑顔で愛してるで誰も彼も虜にしていくその瞳がその言葉が嘘でもそれは完全な愛得意の笑顔で沸かすメディア隠しきるこの秘密だけは愛してるって嘘で積むキャリアこれこそ私なりの愛だ流れる汗も嫌いなアクアルビーを隠したこのマンタ歌い踊り舞う私はマリアそう嘘はとびきりの愛だ誰かに愛されたことも誰かのことも愛したこともないそんな私の嘘がいつか本当になること信じてるいつかきっと全部手に入れる私はそう欲張りなアイドルと期待でみんなのことちゃんと愛したいから今日も嘘をつくのこの言葉がいつか本当になる日を願ってそれでもまた君と君にだけは言えずにいたけどああやっと言えたこれは絶対嘘じゃない愛してる襲われたら、あなたならどうする？マシモ、マシモ、あなたはどうする？
もう
ですが、最後まで盛り上がっていきましょう。真面目な顔をバラ
私たち DI のステージは終了となります。この後アスカドニアステージにて撮影会もあるのでぜひお越しください。本日は本当にありがとうございました。ありがとうございました。